飲むだけで痩せると話題のアイドル水について多くのご質問をいただいております。今回お答えするのはこちらのご質問です。先生、ペットボトルのお茶で作ってもいいですか？また緑茶が苦手なんですけれども、他に何かおすすめのお茶ないですか？というご質問について詳しくお伝えしていきますね。で、私が一番おすすめなのはこちら、見えますでしょうか？農薬不使用の、私はこちらはですね、星の村のやめ茶を使っています。で、別にこの限定じゃなくていいんですよ。私がお伝えしたいのはこのように、有機栽培であったり無農薬であったり、こういった安心安全のお茶の葉をぜひぜひ使っていただきたいんです。で、なぜかと言いますと、その添加物が入っているそのお茶っ葉ですとか、農薬とかですね、薬品とか、そういったものが含まれているものを取ってしまいますと、あなたの肝臓がですね、もうどんどん弱ってしまうんですね。で、結果そのデトックスができなくなっていく。じゃあどうなのか、どんどんその脂肪を溜め込んでしまう体質になってしまうわけですね。ですから、せっかくその飲んで痩せるアイドル水を作る時には、このようになるべく有機栽培であったり無農薬であったり、良いお茶を使ってくださいねということなんです。で、こちらはお茶っ葉は、そのまま吸水に出しても良いでしょうし、こういったお茶の葉を入れるね、パックに詰めて出されて作っても良いと思うんですね。なので、一番のおすすめは良質な茶葉でです。では二つ目、でこんなね、可愛いご質問もいただいたんですよ。で、先生って、緑茶買ったら抹茶入りでしたって、いいんでしょうか、抹茶が入っててもっていうね、ご質問もいただいたんです。で、結論からお伝えしますと、大丈夫です。抹茶入りでも大丈夫です。ただし、緑茶というのはカフェイン飲料ですから、やはりちょっとね、消化に負担がかかりますし、その自律神経のですね、こうバランス、こう興奮する方ですね、やっぱ刺激してしまいますから、飲みすぎてしまうと、ね、疲れてしまうんですよね。なので、適量でお願いしますということです。で、この抹茶入りの緑茶は、私もこちらにちょっと自宅からですね、お持ちしたんですけれども、すいません、使いかけでね、しかも切れてしまって大変失礼いたしますが、こちらはですね、伊藤園さんが出ている、水出し用、お湯出し用も両方いけるタイプで、抹茶入りなんですよね。抹茶入り、ここに日本産で緑茶かっこ日本、抹茶かっこ日本、こちらはアイドル水にはね、非常に使いやすいと思うんですね。もうさっとお水でも1、2時間ぐらいで作れますし、出汁をまたそのお茶っ葉はね、取り出していただきたいんですけれども、こちら便利ですので、私もこちら使うこともあるんですよ。では3つ目、緑茶が苦手な方、飲めない方、もしくはカフェインは飲みたくない方におすすめなのが、代用でルイボスティーを使ったアイドル水があるんです。これは私がまた別動画でそのおすすめのアイドル水アレンジ編ということですね、お伝えするんですけども、で、このルイボスティーもぜひぜひ有機栽培の良質な、ジャスマーク認定みたいですね、ああいったお茶を使ってください。で、私が今使っておりますのは、無印さんから出ている、すいません、使いかけで封が開いておりますが、水出し有機ルイボスティーで無印さん。で、こちらは水出しとなっておりますけれども、ホットでも出ます。で、これからも夏を過ぎまして、こうだんだん涼しくなってきますから、できれば、冷たいものよりもアイドル水も温めたものを召し上がっていただくと良いと思います。こちらルイボスティー作っても美味しいんですね。私個人的には緑茶よりもルイボスティー作った方が味は好みです。めちゃくちゃ美味しいです。しかもこれノンカフェインですから、負担もかけませんし、おすすめなんですよ。そして最後、もういよいよ注意とこちらにお伝えしておりますが、ペットボトルのお茶はいいのかどうかということについてお答えしていきますね。結論からお伝えしますと、ぜひ飲まないでいただきたいですということなんです。これは私、微腸活の専門家としても、もう声を大にしてお伝えしたいですし、もう特にその1日に2本も3本もペットボトルのお茶
緑茶ですねを飲んでいますという方はもう特に注意していただきたいなとお話は今からしますね。すごく大事です。ぜひ聞いてください。あのペットボトルの緑茶を買われると裏みたいな原材料にですね緑茶とビタミン C ってだけ書いてあるんですよ。でビタミン C って書いてあるので、まあ、レモンと同じようにビタミン C っていいんじゃないかなって思ってしまうじゃないですか普通。でもそのビタミン C はレモンのような天然のビタミン C ではないんですよ。ビタミン C と書いてありますがあれは何かと言いますと人工的に作られた合成ビタミン C なんです。でこれは別名 L アスコルビン酸という添加物なんですね。でこの、まあ、1日あたり取っていいですよという量がありまして、私調べましたらですねそのペットボトル 500ml1 本に対してもう1日に取っていい量のもうマックスが入っているんですよね。ということは1日に例えばあなたがペットボトルの緑茶を2本も3本もアイドル水用にこう作って飲んでらっしゃったとしたら取りすぎなんです。合成ビタミン C を取りすぎたらイコールどうなるかと言いますとあの体の健康をまあ害してしまう活性酸素が大量に発生するんですよ。でそうするとそのがん細胞を作る原因にもなるものですし、またいろんな不定愁訴、例えば頭痛が出たり気分が悪くなったり、あの小さいお子様が飲みすぎてこう肌にこう赤みが出たりとか、もうとにかく良くないわけです。でこの合成ビタミン C はあの国内で生産されているというよりはもうほぼ全体の9割が外国産と言われてますから、それがまたね粗悪だそうなんですよね。すごく良くないわけです。ですからやはり手作りに勝るものはないということですね。やはり便利です。買ったら便利なんですけれども、こういった悪いものが入っておりますので、イコールこういったものを飲み続けるとあなたの肝臓がどんどん負担がかかってしまって、結果その溜め込んでしまう脂肪が溜まっていく、どんどん痩せ体質からは遠ざかってしまうわけですから、せっかくのアイドル水です、ぜひぜひペットボトルのお茶は使わずにですね、こういった手作りを心がけてみてくださいねということをお伝えしたくてこの動画撮りました。さあいかがだったでしょうか。このようにこのチャンネルではさまざまなダイエット法、腸活法、健康法をお伝えしております。そのことであなたが健康的で綺麗に痩せるを応援しております。ぜひ高評価ボタンやチャンネル登録していただきまして、どんどんご参加ください。私もとっても励みになっておりますし、本当に嬉しいです。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。